皆さんこんにちは、ワンピクセルのカヌマミです。今日はね、なんと副音声をするということで呼び出されました。待って待って、何や言ってるの、どういうこと、これだリップの塗り方とデンちゃんのリップの塗り方が変だって話をしてるやつですね。可愛く塗る方法はこうだよっていうのを私教えてあげてます。リップ動かす。デンちゃんは誰が語ってんだよって感じです。本当に面白いじゃん。大丈夫かな。ならみもね、こうリップを塗ってね、あ、可愛いですね、やっぱり。なんかまだ髪の毛が長いですね、ななみ。今ね、塗る瞬間が来てから。どうしたどうした。これね、この時ね、リップ塗りすぎてね、下唇ね、めっちゃテカテカになってるんですよ。出ました。かわいく塗れるのでしょうか。練習してますね、真剣な面持ちで。緊張してますね、練習してます。あれ、俺本番ないんかい。リスニング。え、それでは皆様、空の旅をお楽しみください。難しいな、副音声。何喋ったらいいんだろうね。テンションプリーズ。テンションプリーズしか知らないんですよ、キャビンアテンダントさんのセリフを。私たちはひたすらキャビン、はい、アテンションプリーズを言いまくっていましたね。じゃあこれちょっと早い。キャントク、はい、キャントク、はい、もうこれ止めた状態で手を離す、のせる。キャントクってそこ突っ込ませてくれ、まず。はい、ね、キャントクなんだね。みんな言ってます。キャントク気になりますよね。皆さんも監督は、監督って呼ぶときはキャン督と呼びましょうね。たまにね、こういう風にてんちゃんよくわかんないことを言い出しますから、やめられないですよね。あら、かわいい子も出てきたじゃないですか。アテンションプリーズの人いた。ほら、アテンションプリーズの人。 CA、 まあ、CA さんイコールアテンションプリーズなんですよね。ありがとうございます。そこじゃない、そこじゃない。見てから座れや。本当にマジで。適当だから。ありがとうございます。ツッコミが切れてますね。なんか面白いことしてます。カメラサービスしてます。皆さん、めちゃぶりです。それだけ求めちゃう。どれだかっていうものは私は知らない。田辺さんはあんまり無茶ぶりしないようにしてるんですけどね。この時はちょっと気が動転していて。なんか面白いことしてくれるから。してくれないようにはしないようなこと。今期待してみちゃってるんですけど、 YouTube さんまで雨とデンちゃんばっかなっちゃう、うん、しない。ナナミ怒ってるところしかなくなっちゃう。ナナミ怒ってるばっか、ナナミ怒ってるばっかなのかな。失礼失礼。ナナミはね、ほわほわしてればいいですよ。失礼。この顔してます。ナナミが怒ると。最低。ボタンもちょっと見たい。最低なんですけど。アテンションプリーズ、皆様お元気でしょうか。うん、なるほど。今あなたはスマホを片手に何かをしていますね。私まだスマホを片手に早く飛ばしてほしい。お風呂入ったり、やめてほしい。喋らなければいいと思いますね、この人って。あなたもそうですね。私喋らなければ可愛いねって言われるんですよね。黙ってれば可愛いやんみたいな。本当にうるさい。カヌマミ、デンアヤカ、タナミ、ナナミという3人グループプレイで出てる。そんでもって、最低。オッケー。オッケーじゃねえよ。あれなんかちょっといい感じ、あっちゅう感じ。やかん的に見てみようよ。やかましいね。ちょっとさ、歌も歌いたいかもしれない。これは多分踊ってみてやりたいねっていう話をしてる、してますね。なんかアミプニプニしてない。ブーやりたいもん。髪の毛長いね、っていうか。ナナミも今髪の毛長いし、今はね、2人ともね、ボブなので、久しぶりのロングヘアじゃないですか。ナナミの顔な、顔な、こうやってふざけちゃうんですよ、ナナミは。この2人は、弱味2人は真剣なのに、田辺さんはふざけちゃうんです。副音声の方がうるさいっていう可能性ありますよね、っていうか、今思ったんですけど。雪見大福みたい、顔が丸々じゃない？いや、やめてくれよ。使わないでほしい、ここ。
恥ずかしい。ただただ恥ずかしい映像を今初見で見て喋っています。チベット砂キツネ。おもろいやん。ちゃんとおもろいやん。なんかお前は違うんだよな。釈迦です。アディダーさんって言ってました。アディダーさんって、あのカメラマンさんの声がすごいですね。マネージャーさんの声始まっていました。ふざけていたら始まっていました。切り替えがすごいですね、ワンピクセルの3人は。本当やってること3歳児ですね。しつこいって言われて。面白い、笑ってた。アテンションプリーズ。あ、こちらは音声の。ワンピク航空0209便をご利用いただきまして誠にありがとうございます。客室を担当させていただきますのは、噛まないようにね、集中してるんですよ。田辺でございます。当機は間もなくワンピクセルワールドへ向けて離陸いたします。それでは快適な空の旅をお楽しみください。おお、言えましたね、言い切りました。見てくださいこの顔。できたできた。いいんじゃない。こんな風になるぐらい緊張してたんですよ。おめでとう。行きたい行きたい。あー、こんな感じですね。難しい副音声。皆さんまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。